上野交差点南西角です。地下鉄線各線上野駅、改札階へのエレベーター乗り場は後ろです。ここは上野交差点南西角です。地下鉄線各線上野駅、改札階へのエレベーター乗り場は後ろです。改札階です。自動地上階に参ります。